こんにちは、速稼塾の久保です。まあ相場にはね、何が起こるか分かりません。そして瞬間瞬間方針を変えなければいけない時もありますよね。今日は1時間のチャートだけを見てお話していきますけども、ちょっと今日はね、問題の1日になると思いますよ。これがご覧いただいている1時間足なんですけども、何が問題かと言いますとね、一つの考え方として、このレンジをこういうふうに持ってきて、またね、これがレンジに戻ってこの中で推移するという考え方も一つあるんですけども、どうでしょうかね。ここを抜けてレジサボ転換して高値切り上げを目指すというシナリオは考えられないかってことなんですよ。で、今回ね、このレンジをちょっとこだわらずにお話しすると、ここから下落して、では転換を起こしてですね、こういうふうに安値切り上げ、高値切り上げを始めてるんではないかなと考えることもできるんですよ。そうなると次のポイントはここの大きな利益を取ることになります。おそらくこのポイントまで戻っていくんじゃないかなと思われますけども、場合によってはですね、ここを超えてさらなる高値を目指すってことも視野に入れなくてはならないんですよね。まあ、というところでね、今日はね、まあ倍に入っていこうかなと思うんですよ。これはね、そんな予感がしますね。下、安値を切り上げて、安値ね、切り上げて、高値を切り上げていくっていうところなんですけども、私はもうちょっとすぐ、この後すぐ入るんですけども、中級者の方はね、もうちょっと様子を見て入られたらいいと思います。で、初心者の方は、ここを抜けたのを確認して、入るといいんじゃないかなと思いますよね。まあ今日はそれだけですけどもね。シンプルにこれだけです。はい。じゃあ皆さん、火曜日。ちょっと今回はね、勝負かけていきましょうかね。火曜日に大きな利益が取れると、週の後半楽ですからね。ちょっと勝負いっていきましょうか。ロスカットラインをしっかり設けて、バイでエントリーです。